この素晴らしい世界に今僕たちは立ち尽くす。美しい朝よ、青い木々よ、かけがえのない日々よ。ハマラジ背景、今回は北の国からラジオをするわけで、皆さんこんばんは。サナのボーカルトワナです。はい、ギターの和賀です。いろんな音担当、キビ光永です。リーダーでキーボードの佐藤純一です。ファナラジ背景、今回は北の国からラジオをするわけで、現在発売中のファナセカンドアルバムより What a Wonderful World Line を聴きながらスタートしました。イエイ。あのね、放送日が6月19日ってことなんですけど、はい、私たちの世界線ではツアー終了後初の収録ということで。そうですね、うん、そうなんですよね、はい、皆様本当に来てくださってありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。あの、今日はね、その、はい、感想メールなども早速いただいて、早速っていうか、まあ現実の時間軸では早速ではないんですけど、はい、あの、早速いただいてるので、あの、ツアーについても総括していきたいと思います。はい、はい、ということで、そろそろ参りましょう。皆さん最後までお付き合いよろしくお願いします。この番組はランティスの提供でお送りします。はい、ではメールをご紹介していきましょう。イエイ。はい、まあ、ツアーの感想ですね。ありがとうございます。まずファナラジネーム、ベランダに咲くラメンダーさん、ありがとうございます。ありがとうございます。ファナの皆さん、こんばんは。こんばんは。6月4日に開催された What a Wonderful World Line ツアー2016の追加公演であり、ファイナルであるゼップダイバーシティ東京公演参加させていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。まあ、およそ3時間、まあ、計26曲にもわたるとても濃いライブ、お疲れ様でした。ファイナルを飾るにふさわしい内容、そして盛り上がりでしたと。うっす、ありがとうございます。サイファーあり、懐かしいですね、サイファー。で、ことの葉ブレイクダウンありと、ファナのきっかけとも言える曲から、これまでのシングル曲、アルバム曲ありと、ファナ結成5周年の歴史を感じさせる内容に思えましたと。うん、佐藤さんのレアなギター姿に、はい、トマさんの可愛い立ち振る舞い、ケビンのノリノリな煽り、はいはい、で、ゆきさんの髪をかき乱したギターさばきと、本当に内容濃く、そして楽しく、幸せな時間で、3時間とは思えないぐらいあっという間に過ぎてしまいました。ツアーは終わったばかりですが、次のライブツアーが待ち遠しくてたまりません。俺も待ち遠しいです。はい、最後にはなりますが、こんなに楽しい時間をファナの皆さん、そしてファナミリーの皆さんと共有できてとても幸せでした。ありがとうございます。とのことです。こちらこそ、ありがとうございます。いや、最後の締めがまたいいっすよね、これね。うん、この楽しい時間をこう、僕らの後ファナミリーの皆さんと共有できてとても幸せでしたと。いやー、ね、ありがとう。幸せだしね、こう本当ね、あの MC でも言ったんですけど、はい、こうやって音楽をね共有できるっていうのはすごい誇りに思いますよ。 本当ですね、あの、もういいファンに恵まれて、うん、いいメンバーといいこうスタッフさんたちとかね、こう、うん、まあ、素晴らしいなと思います。本当ですね。はい、やっぱあれですよ、まあ、その佐藤さんも MC とか言ってましたけど、やっぱこのツアーのね、こう内容がまた次の僕らを形作っていくというか、うんうん、まあ、そんな感じじゃないですか。そうですね。なんで、まあ、早速その、なんですか、 WWWL 編は、まあ、一応その佐藤さんのブログにも書いてましたけど、はい、ひとまず終了ですよね。そうそうそう、うん、WWWL 編はこれにて完結ですみたいな言い方書きながら、はい、あ、これこの言い方いいなと思ったんですよ。そうそうそう、来たなと思って。そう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 、はい、で、まあ、早速あれじゃないですけど、その次のなんとか編がまた、ね、新編が7月から始まるわけですよ。そうですね、早速、ええ、いや、僕らも待ち遠しいですよね。待ち遠しいです、うん、まあね、それが今回のツアーとかで、これから発売する曲とか、まあ、いろいろライブとかイベントとか出演すると思うんですけど、うん、それがまあ次の、まあ、ツアーとかにもつながっていくし、うん、次の丸々編にのこう、ね、シナリオにこう関わっていくということなんで、うん、まあ、このユーザー参加型のファナのストーリーにぜひ参加していってください。って感じなんですけど、一個だけ思ったんですけど、はいはい、こう皆さんのこのトワナ
ちゃんの可愛い立ち振る舞いみたいなところの中に、うん、ゆうきくんの髪をかき乱してってあるんですけど、多分これ振り乱してですよね。振り乱してかき乱してこういう感じでシャンプーみたいな感じで かきむしってみたいな、それ結構やばい人やばい人振り乱したそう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 自分で言っててね、そうそれを聞いてあっって思って結構ね、なんか言わずにはいられなかった。ご指摘ありがとうございます。あれだよ、でもこういうとこ言わずにいられないところが多分オタク気質ってことなんだと思いますけどね。なるほどね、はいはい、大事だね、ええ、じゃあ次のお便りいきましょうか。次のお便り、あ、これは来てしまいましたよ。来ました。まあこのお方はね、前もメール、はい、送ってくださった方なんですけども、はいはい、ラジオネーム、あれなんか微妙に変わってるよこれ。ポンジュースエンドなってんすね今回。あ、本当だ。今気がついた。ポンジュースエンド。ファンの皆さん、ボンジュー。ボンジュー。セカンドライブツアー、お疲れ様でした。ボンジュー。ダメだ。ライブは楽しすぎた反面、終わってしまったことに寂しさも感じている今日この頃です。特に最終の追加公演では、音楽を通じて心がつながる瞬間を感じ取ることができました。次の CD やライブを楽しみにしています。フランスより愛を込めて。ありがとうございます。フランスより愛込められましたよ。いや、遠藤来てたんですね。フランスからわざわざ来てくださったんです ね、 ね、しかも今回ポンジュースになってます ね、 ね、フランスなのか静岡なのかどっちかにしてほしいですよね。ポンジュースは愛媛でしょ。愛媛だ。これダメだよ、これゲビンク、静岡の人に怒られてるよ今。もう今日ダメだ。愛媛の人も怒ってるよ。愛媛の人も怒っちゃうよ。もう俺今日ダメだ。もうダメだ。ちょっとみかんの歌とか聞いてちょっと出直してきた方がいいと。みかんそれじゃない。はい。まあそのくんツアーの感想とかないの？ね、ツアーの感想ね。音楽を通じて心がつながる瞬間とかね、こう遠藤さんもこうフランスからメールで ね、愛を込めて、愛を込めてますけど、ね、どうですか？どうですか？いつものライブではアウトサイドオブメランコリーで俺が跳ねるってのをやってるじゃないですか、はい、ピョンピョン飛び跳ねてみんな一緒に跳ねるみたいなのやってるんですけど、うんうん、今回のツアーファイナルで初めてやった煽りがありまして、ほう、それが、はい、光舞う、あ、そう、光舞うの感想部分か、はいはいはい、そうそう、あの煽りを初めてやったわけですが、あれなんかみんなやってくれましたね。いや、そこはそうなんですよ、うん、手拍子やったらいいだろうなって リハーサルの時に思いついて、うん、ケビン君に伝えて、うんうん、本番忘れてやしないかとすごいハラハラした。そう、佐藤さんがそう忘れてんじゃねえかってそう心配してたらしいんですけど、俺ちゃんと覚えててこうやってやったらみんなちゃんと臨機応変にそうやってくれて、盛り上がりましたね。すごい盛り上がりましたよ、うん、なんか光舞うはこう僕らが想定してた形とはまた違った形で盛り上がってて、なんか楽しいですよね、うん、そうですね。トワッチのあの指揮者の5拍子のやつあるじゃん、うん、そう、なんか光舞う冬の日にってさ、すごい変拍子な曲じゃん、うんうんうん、だからリズムに乗りにくいだろうなと思って、こういう風に撮ったら撮りやすいよっていう意味を込めてやってたら、はいはい、なぜか皆さんが真似してくれるようになって、ね、定番のフレになってきた、あの謎の三角のやつっていうあれが、そうそうそう、話題が出てて、そういう認識の、あれってさ、あの指揮者がよくやる5拍子なの、そう、1,2,3,4,5 ってあげるってね、1,2,3,4,5って指揮をやるんですけど、なんかね、それがすごい面白くて、あ、本当に録画のねビデオを見たわけですよ、はい、して光舞うんとこ見てたら、うん、あ、みんなめっちゃやってんなと思って、そう、しかもね、なんかやっぱり初めての人とかで分からないとかリズム取り方難しいみたいな人でこう迷ってる人とかいるのね、うん、そういうの見るとあ、すごい可愛いと思っちゃう。しかも多分その5拍子の式っていうのを分からずにこう三角を書いてるって思ってる人も結構いたみたいで、これはね、その式 の、 あの5拍子の式の形、うん、ね、ね、三角書くとどんどんずれてきますもんね、これ。そうね、三拍子になって。すごい難しくなっちゃう。そう。なるほどなるほど。まあ、なんかそのやっぱライブやってみないとこうなんかどういう風にお客さんっていうか、ね、見てくれる人が受け取ってくれるのかっていうか、盛り上がるのか分かんないから、うん、そういう意味でもやっぱ楽しかったなと思って。そうですね。うん、でそれを踏まえてまた次に生かされたりとかして、そうそうそう、こうやっぱりみんなで育てていくものなんだなって感じがしますね。うん、うん。うん、はい、3時間26曲
だったじゃないですか、うん、でなんかこうやる前とか26曲かって長いなってすごい思ってたし、うん、やり終わった今もセットリストを改めて見てみると、うん、こんなに歌ったんだってすごい思ったんですけど、なんかその本番中のなんか記憶があんまりなくって、今回私なんかね、まあライブ会場によって違うんだけど、うん、今回はあんまり緊張もしなかったし、うん、でも本番中の記憶もあんまりないっていう、なんか不思議なライブだった。そのパターン珍しくない、うん、不思議なライブだった、でもやっぱり歌うのが楽しいなって、これからも歌っていきたいなっていう思いがすごい強くなったライブツアーで、うんでした。そうですね、なんか本番前にその楽屋で、まあ、あの今回撮影とか、ライブの録音とかも入ってたんですけど、うんうん、まあ、そのうちどこかでなんかリリースされたらいいなとは思ってるんですけど、うんうん、まあ、そのなんだろうな、そのどういう風に撮影するかみたいな話を聞きに監督さんとか、映像の担当の人とかね、うん、あと PA の人とかも来てくれて、でそのトワナッチがすごいこう頑張りますみたいなことを言ったら、なんかみんなすごいテンションが上がって、うん、なんかそのメンバーだけでなく、そのスタッフとか映像チームとか含めてものすごいこう一致団結した、うんうん、空気になって、うん、なったんですよ、なったんですよ、それがそれトワナッチの言葉によって。そう、頑張りますっていう意味みたいな。え、楽屋で楽屋で言ってた、楽屋でマニピュレーターの澤田さんと、はい、映像のね、制作の石崎さんっていう方が、うんうん、女性の方いらっしゃるんですけど、うんうん、がこう話を聞きに来て、うん、こうトワナッチが話して、それをもうその話してる時にその2人はなんかこう盛り上がって、これじゃあみんなに伝えてきますねみたいな、あとケニーさんもいたね、武漢の、はい、あ、舞台監督さんいらっしゃった、みんなに伝えてきますねっつったら、うん、でそしたらもうみんなテンション上がって、超盛り上がったっていうか、もうすごいこう気合が入ったみたいな感じだったので、ありがたい、いやなんかそのね、こう士気を上げるっていうのはこうね、君主たるもの君主君主たるもののこうね、才能だなみたいな、誰私ですか、そうですね、いやでもなんか本当いいライブでき、まあ、そのなんかいいライブできたなと思いますよ。そうですね、うんうん、そう、自分で後からこう映像見返してても、うん、俺はねすごいね、うん、すごい自分から招いたあれなんですけど、うん、まあ、すごい僕のギターヒーローを招待していて、うん、ライブにそのせいですごい緊張してたんですけど、うん、まあ、結果的にはまあすごいいい音出せたんでよかったんじゃないかな、よかった、照明も綺麗だったしね、うん、綺麗だった、うん、綺麗だった、うん、よかったっすよ照明。照明もね、今回すごいこだわっていて、はいはい、ツアーが始まる前の、まあ、リハーサルとか打ち合わせの時に、まあ、ゆうきくんと僕とかでこう照明プランみたいなやつを全曲分作って、うん、でそれをこう見てもらって、はい、でまあいろいろ機材とかの面もあるんで、どこまで実現できるかっていうのはやっぱりその時次第だったりとか、まあ、予算とかもあると思うんで大変だと思うんですけど、うん、すごい最大限答えていただいて、しかもこっちで想定してなかったようなアイデアとかもいろいろ足してくださって、そうっすね、うん、すごいいい光の演出ができて、本当ありがたいなって、ありがたいです、それも嬉しかったですね、いやそのあれですね、うん、リリーフ のクラップの時に光るやつとか、うんうんうん、あとカラートゥグレーワールドから虹に行く時にこう色がバーって虹になるとかはもう最初からうちらで提案したんですけど、うんうん、例えば星のかけらの時 のシルエットに、シルエットがね後ろに映る演出、ね、実際やってる本に全く知らず後から見たらかっけーとかなってすごい良かったなと思いますね、本当ありがとうございます、うん、特別な瞬間というか特別な時間が流れていたと思うので、まあ光と音とまあその演奏とか、なんだろうな、来てくれてる、まあ、ファナミリーの皆さんとかのこう、ね、気持ちみたいなものとかが、まあ、なんか全部一緒になったすごい特別な時間と空間だったなと思います、うん、ありがとうございました。というわけで今日はここまでです、たくさんのメールありがとうございます。
はい、ではここで一曲お届けしましょう。これはですね、まあ、現在発売中のファナセカンドアルバムの、最後の曲でもあり、今回のツアーでもう毎回最後に演奏した曲でもあります。ギフトソング。セカンドアルバム What a Wonderful World Line 好評発売中。ランティス。お送りしてきましたファナラジ背景、今回は北の国からラジオをするわけで、現在発売中のファナセカンドアルバム What a Wonderful World Line よりレリーフを聞きながらエンディングです。番組では皆さんからのメールをお待ちしております。アドレスはすべて小文字で fana@arg.co.jp、 fana のスペルは FHANA です。お間違いないように。ではここで僕たちからお知らせです。 fana のセカンドアルバム What a Wonderful World Line が発売中でございます。ぜひみんな聴いてください。それから、2016年7月より放送開始のテレビアニメ Tales of the Stria the Cross のエンディング主題歌を fana が担当することになりました。詳細は随時、公開予定ですので続報を待っていてくださいね。はい、さて今回のファナラジいかがでしたでしょうか。いや、ツアー終わっちまったなって感じがします。そうそうそう、終わっちゃったね。若干寂しさもありつつね、早く次のツアーができるといい。そうなの、そうなの、早く次やりたいんですよ。そうそう、ね、でそして次こそは北海道に。あ、行きたいね。行きたいぞ、はい、ね、行きたい、行きましょう、みんな広げていきたい、ね、場所をね、はい、はい、この後はエアジー限定のおまけコーナーがあります。お楽しみに。ではこの辺でお別れです。来週もまた聞いてくださいね。ここまでのお相手はファナのボーカルトワナとギターのユキワワといろんな音担当ケビン光永と佐藤純一でした。バイバイ。この番組はランティスの提供でお送りしました。